大河津分水の運用開始100周年を祝うイベントが今日燕市で開かれ、プロ野球ヤクルトのマスコットキャラクターつば九郎が登場しました。大河津分水サンクスフェスタは越後平野を水害から守るために建設された大河津分水の運用開始100周年を祝う催しです。会場には燕市の PR 隊長でもある東京ヤクルトスワローズのつば九郎が登場、一日信濃川河川事務所長に就任しました。大河津分水の改修工事現場なども視察したということです。すごい、裸にたすき、確かにその通り。確かに大河津分水ではこの後午後8時から100周年を記念した花火大会も行われる予定です。